こんにちは。大場内科クリニック院長の大場喜一郎です。CPAP 治療、なかなか慣れません。朝起きても疲れが取れてません。ぐっすり寝れません。というお悩みよくお聞きします。枕のこと、他の動画でも説明しましたけど、もう一つお伝えしたいと思います。枕しなければいけませんかという質問ですね。時々お悩みお聞きします。マットレスがすっごい柔らかい場合ですね、枕しなくてもいいと思いますよ。バスタオルだけ敷いて寝るというのもありだと思います。バスタオルをちょっと折りたたんで枕代わりにするのもありだと思います。マットレスの環境によって枕ちょっと変えてみてください。いろいろ試してみて、あなたの良い寝方ですね、探してみるようにしてください。